3はあった。2、早さ、そっち探せ。2、そこ。4、俺こっち見とく。どこへ ?15 あったあったそこはい16、17、18は18、19、21、22、23、24、24、25、26、27そっち28、29、30、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、1
どれや、ゾウ。ゾウなんや、人はあ、そういうことか。あ、足跡か。豚はあ、これ、はい。アヒル、はい。これね。なるほど。馬これちゃうか、馬。あ、ちゃうわ。これなんや、日付。鹿。オッケー。で、馬があれ。で、猿がそれ。で、これ。あ、これや。開けたか。コインでスイッチ押せ。コインって何や。あ、それ押せ。それ、はい。下に下げる。下に下げる。そうか、コインでスイッチやな。コインどけ。これちゃうね。コインどこにあるの？コインってどこにあるの？ランプをすべてつけろ。残り3分。一人手書きしといて。これね。残り2分です。無理やって。これ何やこれ。
1やな。1とちゃうな。はい、1人でやって変わるか。変わるか、そっち。残り1分です。それや、それ。この数字なんかやばい。数字やばい。さあ、来るぞ。